昨日の阪神の快勝で今日のスタンドは4万人です。阪神の先発は2勝して好調の伊藤、中日は4回2番鈴木康友から。中日の初安打です。2アウト後、5番ゲイリー、初球でした。狙い通りのファストボールでグッドタイミングだったというゲイリーの第5号ツーランホームラン。今日は中日が先手を取ります。中日は6回にも追加点を挙げ、その裏阪神の攻撃です。中日の初先発宮下は5回まで2安打ピッチング。昨日満塁ホームランの山脇、阪神3本目のヒット。続く木戸が歩いて2塁1塁、2人目の鹿島から1番真由美も歩いて、阪神ノーアウト満塁のチャンス。代打長崎、2球目外側のストレートでした。山脇と木戸が相次いで帰り、阪神1点差。さらに3人目桑田を攻めて、なおワンアウト満塁が続きます。バッターは5番佐野、中日は4人目抑えの牛島が登板。センター犠牲フライで長崎ホームイン、阪神ようやく3対3の同点に追いつきます。中日は8回3番川又から、ノーアウトのランナーは7回目です。4番の大島、ベテランの味を見せます。ダイソー豊田の好走塁で3塁1塁とし、この回登板した4人目中西を攻めます。5番ゲイリー、詰まりながらも力のバッティング、3本の連続ヒットで中日勝ち越します。ワンアウト二塁一塁で7番中尾、ワンスリーから真ん中のストレートでした。試合を決める中尾の第4号スリーランホームラン。中日はこの後さらに1点を追加しました。中日は6回途中からリリーフした牛島が阪神打線を2安打に抑えて、今シーズン初勝利を挙げました。ところでこの試合、中日7回の攻撃中、平野のセカンド盗塁でこんなシーンがありました。二塁塁審の判定はアウト、ところがキャッチャーから送球のボールはショート山脇のグラブに入っていません。二塁塁審にとってはちょうど死角だったのでしょうか。中日は激しく抗議をし、試合が16分間中断しましたが、中日の抗議は受け入れられませんでした。山内監督、7回の判定をめぐって、ああいう風にみんなが怒ってやってくれるといいんだ、やっと打線につながりが出てきたと勝って軽い足取り。